今日、大阪府医師会など5つの医療団体が初めて合同で会見を開き、地域の医療機関の経営難を訴えました。帝国データバンクによると、今年上半期に倒産した医療機関は35件と、過去最多だった去年を上回るペースとなっています。物価や賃金水準などの上昇により、厳しい経営環境を余儀なくされる医療機関が相次ぎ、全国ではおよそ7割の病院が赤字になっていると訴えました。会見で大阪府医師会などは、医療機関の存続に向け、国と府に診療報酬の改定や補助金による緊急支援策を要望しました。